あらゆるものを失った先の大戦から復興の道へ。働き続けた日本人は経済大国という未来を手に入れた。その発展を支えたのは勤勉な日本人の繊細な技術力だった。それは複雑な構造を有したこの日本の大自然との戦いの歴史そのものでもあった。その戦いの道のりを歩み続けた技術の結晶が今ここにある。ドリルジャンプ。日本の複雑な地質を持った険しい山々はこのマシンによって切り開かれ、我が国の大動脈が次々に作り出されていったのである。このドキュメントはこの特殊岩盤破砕削鋼装置ドリルジャンボの全貌とその整備に全てをかける男たちに迫る日本の開拓者たちのドラマだ。